こんばんは。今回もね、サイクルランキングやっていこうかなと思います。今回はハード編を作っていくんですけども、グラ製の時でも言った通り、再調整とか新規の更新が終わってしまいましたので、まあ多分ティア表の更新があんまりできないんですよ。その情報とか加工とかがあれば、その動くかもしれないんですけど、そういったものがないと動きようがないので、まあ基本的には、毎週恒例ではなくて、まあ不定期にしていこうかなと思います。まあなんかあればね、その都度更新していきますんで、はい、よろしくお願いします。ということで、二人目のね、国枝さんから並び替えていこうかなと思います。はい、まずは国枝さんなんですけども、国枝さんは、まあ B ぐらいですかね。なんか前回幻想ルチアに勝てるとか、まあなんだかんだ便利だから A って言ったんですけど、結局決戦ミューミが出てきてしまったというのと、まあ環境キャラに勝てないっていうのは一緒なので、まあ B ぐらいがだと、かなとは思います。一応そのミーヤで軽減封印でね、その軽減剥がして国枝さんでやるってのもできるんですけど、まあ他のキャラでいいんすよ。もうミウェとかでいいんすよ。だからなんか国枝さんじゃないといけないシーンが現状あんまないから、まあ便利ではあるんですけど、自分もね実際当てて今使ってるんで便利ではあるんですけど、A のキャラと比べるとちょっと1個ワンランク下がるのかなと思いました。なんか2軍のキャラをボコボコにするのは得意だけど1軍には弱いっていう感じのイメージですね。で次に鴻上さんなんですけど、鴻上さんはD ですかね。まあスターストームとかは便利だけど現状あんま使うことがなくてね、なんかどうしても鴻上さんじゃなきゃいけないっていうシーンがないので、基本的には優先度は低い方かなとは思います。で次にアイリスなんですけど、アイリスもD になっちゃうんじゃないかな。なんかハードコートをしててアイリスを今使いたかったっていうシーンが特に湧かなくて、むしろギミックとか多くてね使いづらいと思うんで、上がってくることはあんまりないんじゃないかな。一応まあパラメーター上昇封印とかは便利ではあるんですけど、それにしても優先的には入れないかな。局所採用も特に誰に対して使うっていうのがあるわけではないので、まあ低いかなとは思います。で次に機関閻魔なんですけども、機関閻魔も正直 D なんじゃないかな。なんか自分はねストームワークでずっと残ると思ってたんですけど、エンマ使ってる人からするとね、マジで入れないらしいです編成がなんか5枠ぐらい入るとしてもなんか採用しないとか言ってたので、まあよほど使えないんだろうなと。まあでもきついキャラ増えましたからね、ちょっとさすがにエンマを入れる枠がないとは思いますね。確かにこんなに下がるとは思わなかったな。で次にエムガルガなんですけども、エムガルガはまあ局所採用枠になるのかな。一応幻想ルチアしばいたりとか、まあ、他にもぼちぼち勝ちたりするのかな。なんか空中無効とかつければ割と強そうではありますけど、まあでもそれかな。まあなんかいろんなキャラにまんべんなく勝つってよりは特定のキャラに勝ちに行くって感じの採用の仕方だと思うので、そうですね、C ぐらいが妥当かなと思います。で次に後継者なんですけど、後継者はね、まあなんだかんだなんか便利だなと思いました。なんか敵に来ると結構嫌だし、なんだかんだ便利枠としてなんか A ぐらいには置かれるのかなと思います。このキャラはちょっと評価上げました。で次にトレオスなんですけど、トレオスはね、まあ S には多分いなくなったかな。 A ぐらいが妥当ですかね。一応今でも使えなくは全然ないんですよ。だけどまあ所定弱くなったりとか、まあ結構使いづらくなったりはしたので、まあ S はいかないかな。で次に邪神ハルなんですけど、邪神ハルは、そうですね。まあ、押すよりは上かな。こんなもんですかね。ただやっぱ決戦ミューはいるんで、まあ、S には上がれないと思います。前回1位だったんですけどね。ここまで下がりました。で、次にミーヤなんですけど、ミーヤはね、S に上がってくるんじゃないかな。なんか前回まではね、どこで使うねんっていう感じではあったんですけど、まあ、ミウエに勝てるっていう役割があったりとか、あとは軽減封印もなんだかんだ便利ですからね。いろんなキャラと組み合わせる上でもなかなか便利だし、まあハードストーンも便利だし、とりあえずは決戦ミウエに勝てるってだけでも価値はやっぱ非常に高いかなと思いますね。で、次にコリンなんですけども、コリンも、ちょっとハルと同じような感じかな。決戦ミウエが来ちゃったんでね、使いづらくはなっちゃったかなと思います。で次に決戦ミウエなんですけど、決戦ミウエは、まあ S1 でしょうね。まあ闇の王子と同じ感じで、いきなり来ていきなり S1 に上がってきました。このキャラは本当に、足もめちゃくちゃ速いしね、非常に使いやすくていいキャラだとは思います。なんか戦闘に置くキャラとかもいろいろ派閥があるっぽくて、なんかサーブ剣能でハイジャンつける派閥と格ジャスをつける派閥でなんかあるっぽいんですけど、まあ人によって味も出せってな、まあなかなか面白いキャラではあるんですけど、ただまあちょっと強すぎかなとは思いますね。まあ、闇の王子ほど環境を破壊してるかって言われると、微妙なとこではありますけど、ただまあ強いキャラであることは確実ですね。
現状ミーアガイだったらほとんど縛けますもんね。やっぱりこのキャラは強いっすね。で次にエルアマタなんですけど、エルアマタはまあ編成候補ぐらいが妥当ですかね。一応見切り封印とか消して、そこからまあ取りにくい弾とかと合わせることはできるんですけど、まあそれも人によるかなとは思うので、 B ぐらいが妥当ですかね。で次に新春春なんですけど、新春春はまあ局所サイドの中でも上位に入るんじゃないですかね。自分は試したわけじゃないんですけど、決戦ミュウエに勝てるとの噂を聞いたので、まあ、それなら評価上げていいかなと思いましたんで、一応 C の一番上に置こうかなと思います。C の上に行かない理由としては、他のキャラにきつそうだなと思って、まあ、枯らされそうですしね。ちょっとそこら辺で上げきれなかったんですけど、まあ局所サイの中では、上の方なんじゃないかな。で次に導きエクセなんですけど、導きエクセはですね、やっぱ決戦ミュウエが出てきたことがかなり影響がでかいらしいです。まあ普段から導きエクセ使ってる人に聞いたんですけど、ちょっと今はなかなか採用しづらくなってるらしいですね。なのでここら辺になるかなと。で次にマーメイドエクセなんですけど、マーメイドエクセはまあここの間ぐらいですか。一応凍結事故が決戦ミュウエでも起きたりするので、春とかと一緒で、まあそういった枠で使えないことはないですけど、メタられたらおしまいなんでね。安定卓ではないけど、まあ刺さるときは刺さるかもしれない。で次にピークなんですけど、ピークはまあ採用することはあんまないんじゃないかな。まあミュウエとかも出てきたんで、より一層使いづらいかなと思います。で次に後継ミュウエなんですけど、後継ミュウエはまあここの間ぐらいですか。まあ今でも全然使えなくはないんですけど、一応決戦ミュウエの対抗としても使えなくはないし、まあ悪くもないんですけど、ただまあ無理して使うほどではないかな。一応編成候補には入りますけど、優勢の高いほどではないのかなと思います。で次に三坂美琴なんですけど、三坂美琴は厳しい。一応局所採用できなくはないですよ。できなくはないですけど、ちょっとね、敵が多すぎる。ちょっと厳しい。なので、まあ、挙手採用の中でも下の方なんじゃないかなと思います。で、次に幻想ルチアなんですけど、幻想ルチアは、まあ、今でも邪神ハルの役割持ってたりとか、あと、決戦ミュウエも、まあ、怪奇ミュウエを倒すようなような感じで、一応、倒せなくはないですけど、まあ、安定するとも言えないんでね、ハルの下ぐらいにはなるかな。ただ、今でも全然役割は持てるんで、まあ、C には置きますけど、まあ、結構いい働きはしてくれます。ただ、まあ、削りキャラがいるんでね、ミンヤとか、クニアさんとか、そこら辺がやっぱ怖いとこではある。で、最後にエルカレンなんですけど、エルカレンは、どうですかね？どこぐらいになるんかな？ここぐらいに入ってくるんですか？まあ、ミサカミコトよりは多分使えますよ。縮小無効とかもあるんで、まあ、決戦ミュウエの縮小を食らわないとか、まあ、いいとこはあるとは思うんですけど、ただまあ、それで勝てるようになるかって言われると、微妙なとこなんで、一応 C には置きますけど、まあ、評判が良ければ上がることはあるかもしれないですね。現状はなんかこんな感じかなとは思いますね。といった感じで今回はこんな感じで作ってきましたが、このティアヘのリンクに関してはね、概要欄に貼っとくので、ぜひとも作ってみてください。あとはね、他のコート編に関しても更新してると思いますんで、ぜひともそちらの方もね、チェックしていただけたらなと思います。それはここまで、ありがとうございました。お疲れ様です。